福川と申します。来年の都知事選挙に立候補する予定であります。ただいま自民党が LGBT 法というので大揺れに揺れております。おとといのですね、自民党内閣部会というのでも LGBT 理解増進法というのの法案の審議が部会でなされておりまして、反対15、慎重3、賛成10、つまりですね、18対10の反対多数で LGBT 理解増進法というのの採決を取ったところ、反対多数になったそうであります。ですけれども、自民党執行部はこの部会の反対多数という結果が気に入らなかったんでしょうか。部会長1人ということを強行しまして、怒鳴り合いの中会が終了したそうであります。そんなですね、部会の採決を無視してでも LGBT 法を通したい、自民党の思惑思惑は一体何なんでしょうか。初めからですね、反対多数これを無視するんであれば部会なんか必要ないんじゃないか、開く必要なかったんじゃないか、何のために開いたのか、執行部の一存でこれは OK、 やってもよかったんじゃないかということで大問題になっておりました。もちろんテレビではこんな話題は一切報道しませんけれども、自由な意見を言うこともできない民主主義的な多数決を否定する自由民主党は、自由でも民主でも何でもないと、もうすでに崩壊している党であります。でですね、どうして LGBT 法という人口の 5% ぐらいしかいらっしゃらない方々のための法律をこんな無茶苦茶やって無理やり通したいのかと申しますと、ズバリ利権が発生いたします。LGBT 理解増進法は理念法であるから罰則ないんだよ、できても大した影響がないよと説明している自民党の国会議員がいましたが、じゃあそんな大した影響ない法律作らなくてもいいんではないかという疑問が次々上がっておりました。LGBT 理解増進法ができるとどうなるか。厚労省はですね、 LGBT 理解増進事業というのを始めます。大概の事業でそういう仕組みになってるんですけれども、国が半分、県が4分の1、市が4分の1、お金を負担しての事業というふうになります。自治体にですね、区や市に2000万円の事業をやらしたい場合は、厚労省はまずは都や県に、お金を配ります。23区の分として東京都に2億3000万円払うと、東京都ではですね、これに1億1500万円追加して23区に配ります。この豊島区には国と都から1500万円下ってきてですね、 LGBT 理解増進事業やりなさい、言われるわけなんですよね。区はですね、これに500万円足して4分の1負担ですから、2000万円の事業総額ということになります。ですけれども、豊島区は LGBT 理解増進事業って一体何をやればいいのか、知識も何にも全然ないよ、ということで困ってしまいます。つまり2000万円国と都から事業を行いなさいという命令付きで2000万円出すことになるんですけれども、豊島区ではそんな知識もノウハウもありません。そこでですね、一般社団法人 LGBT 理解増進会という団体がすでにありまして、こちらにはですね、顧問に LGBT 法ゴリゴリ押し押しの稲田議員、新藤議員、古谷議員などが顧問で名前を連ねております。こちらがですね、うちに任せませんか豊島区さんと声をかけるんですね。うちは理事に元厚労省官僚の専門家や元テレビ局幹部や大学教授などもいて、顧問にも新藤先生、稲田先生、古谷先生などもいらっしゃるちゃんとした団体です。と言われた豊島区は、ああそうですか、こりゃいいや、めんどくさくねということで2000万円じゃあお願いしますと、 LGBT 理解増進会に事業を任すと。
で、その社団法人は、まあ、年に4回ぐらい講演会やら勉強会やらを開いて2000万円分の仕事をしましたと豊島区に報告します。豊島区は、ああそうですか、来年もよろしくお願いします。こういう税金の無駄が発生するわけなんですよ。我々の税金が社団法人 LGBT 理解増進会に渡るという構図が出来上がるんですよ。そして顧問の稲田議員、新藤議員、古谷議員が得をすると、こういう構図が出来上がるんですよ。一自治体にですね、2000万円ずつの事業だといってもですね、日本中には1500程度の自治体があるんですから、たちまち何百億円の税金の無駄になってしまいます。これを止められない自民党、部会を無視する自民党、多数決を無視する自民党はもうすでに崩れかかっていて、腐った匂いで鼻がもげそうであります。